帰国後は東京世田谷区の田園調布双葉学園に入学し、高校1年までを過ごしました。これは9歳の時、自宅に友達を集めて開いた誕生会のスナップです。小学校4年の時には学芸会で英語劇をしたり、ピアノの発表会をするなど活発な女の子でした。また中学時代、ジャイアンツの高田茂選手に憧れ、仲間とソフトボール部を結成、サードでクリーンアップを打って地元の世田谷の大会で優勝しました。17歳、高校2年生の時、久志のアメリカ赴任に伴ってボストンの高校に転校しました。そしてアメリカのハーバード大学を1985年に卒業後、再び帰国しました。86年に東京大学の法学部に学士入学し、半年後外交官試験に見事合格。外務省に入ってからはイギリスのオックスフォード大学への留学を経て、現在北米2課で勤務しています。英語が流暢な上、ドイツ語とフランス語もこなします。スポーツも万能で、とりわけスキーはバッジテスト1級の腕前だということです。小和田さんはハーバード大学在学中に女性外交官第1号の村住美恵さんに会いました。村住さんの話を聞いているうち、日本で女性差別のない職場として外交官を強く希望するようになったということです。これまでも有力な皇太子妃の候補として何度も名前が挙がり、その度ごとにマスコミの取材を受けていました。はい、今やこの日本中の注目の的、小和田さんの自宅前、もう一回様子聞いてみたいと思います。有村さん、いかがでしょうか。はい、小和田邸は東京目黒にありますモダンな感じの邸宅なんですが、周りにはニュースを聞いて集まりました近所の方々、そして報道陣、すでに300人を超えているかと思われます。つい先ほどから碑文谷警察の方々が、規制を始めました。今日はこの小和田邸前、夕方から報道陣が続々と集まり始めたということで、現在はすでに300人を超えていると思われます。報道陣もつい先ほどからだんだんイライラとしてきまして、インターフォンに向かって何とかインタビューをしてもらえないか交渉を始めているようです。各社のマイクはすでにもうまとめられまして、インターフォン越しにもしかしたらお話が聞けるかもしれません。さて、家の中の動きなんですけれども、8時少し前にお母様由美子さんと思われる女性が友人と2人連れで車でお出かけになったそうです。その後は家の方はしんとして何の動きもありません。さて、大変この周り多くの近所の方々が集まってるんですけれども、実はお父様久志さんが外務次官だという関係で、碑文谷警察が24時間の警備を敷いております。その警官が家の横に立っているのを見まして、近所の方々はいよいよ妃決定かと、今年に入ってからずいぶん早くから噂をしていたようです。さて、つい先ほどこの小和田さんのうちの前のお宅の方に伺ったんですけれども、雅子さんの帰宅は仕事の関係上時々遅くなることがあるんだそうですけれども、ご主人が庭でゴルフクラブなどを振っていますと、必ずきっちりとご挨拶をなさって家に戻られる、そういうお嬢様だそうです。お母様もお嬢さんも非常に腰が低い方で、今日お昼過ぎは、お母様から隣のお宅、前のお宅にお電話があって、皇太子妃にとうとう決まりましたので、これからご迷惑をおかけすることになるかもしれませんが、すみませんとおっしゃったそうです。さて、今回報道協定が解除されるきっかけとなりましたワシントンポストの極東総局長 T.R. リード氏が、実は8時半ぐらいにこの小和田さんの委託様子を見にいらっしゃいました。その時にお話を伺ったんですけれども、プライバシーを守るのはわかるけれども、報道協定で報道を縛るのはアメリカ人には理解できない、これはニュースです、ニュースを伝えるのが私の仕事だから、分かった段階で伝えることにしました、というふうにおっしゃっていました。小和田さんの家の前、すでに周りの家の方々、報道陣の関係者、優に300人は超えていると思われます。ライトがあちこちで照らされております。つい先ほどから碑文谷警察の方でロープを張って報道陣と一般の人々を分ける規制が始まりました。静かな住宅街ですけれども、この一角だけ熱気が漂っているように見えますけれども、家の中はしんと静まって今のところ動きはありません。以上、小和田邸前からお伝えしました。
荒川さん。はい、ご苦労様です。ところで今日のご婚約のきっかけとなりましたのは、6日付のワシントンポストの記事の報道なんです。ワシントン支局に斉藤特派員がおります。斉藤さん、ワシントンポストの記事ですけれども、これはどんなものだったんでしょうか、はい、どう伝えようとしてたんでしょうか。はい、書いた ご本人のリードさんが先ほど和田邸に行ったということがありましたけどもね。ワシントンポストはですね、今朝第2部というところ、これですが、ワールドニュースという、世界のニュースという、こういう紙面の中に出ております。これのですね、見開き20面というところなんですが、ちょっと、見にくいかもしれませんけれども、こういう形で出てます。ジャパンピッキングプリンセス、つまり、まあ、日本が、お妃候補皇太子妃を、まあ、内定したという意味の報道ですけれども、この中に、小和田さんの名前が出てます。まあ、この記事、非常に簡単なものなんですけれども、最初にまず日本ではお妃問題に関して、皇太子妃の問題に関して報道協定が敷かれていたと。このためにニュースがなかったけれども、6日東京では政府とか、あるいはマスコミ関係者の間に噂が飛び交った。どうも皇太子妃が内定したらしいという、こういうふうなことが飛び交ったので、それで聞いてみると、日本外務省の職員でハーバード大学卒業の小和田雅子さん、ワシントンポストは28歳と報道してましたけれども、こういうふうな方がどうも内定したようであるというふうなことを伝えています。まあ、記事の中では maybe という言葉を使ってますんで、かもしれないという、まあ、確定的な形ではなくて伝えております。で、まあ、その記事の後段の方では、ところで、こうしたことに普通日本のマスコミは非常に貪欲に報道するんだけれども、一言もなんか報道が見られなかった。これはどうしたことかというと、実は、まあ、報道協定というのがあって、これが続いていたためであると。で、まあ、宮内庁の記者の中には、これが報道できないことを非常に残念がっている記者もいたけれども、しかし、コンセンサス、合意を重んじる日本の社会では、マスコミが合意している以上、これに逆らうことはできない、非常に強力なタガがはめられていたんだという意味の報道を行っています。まあ、これが今日の大ニュースの震源地となった報道というわけですけれども。はい、はい、ありがとうございました。ご苦労様でした。はい、そのきつい縛りの中で本当にこう苦しんでいたのが成合記者なんですが、後ほどまたその辺のところをですね、はい、一気にこう解放してもらおうと思います。はい、ではその前にちょっとコマーシャルをご覧いただきます。人はキララを見ると幸せになります。びっくりするほど美しい、色も音も新しいキララバッソ。 It's a Sony。 君がまだ夢の中にいる頃、私たちは君を迎える準備を始めている。初めての一人旅、目的地まで正確に安全に見守っていきたい。一緒に頑張ろうよ。お客様と一緒に安全を育てます。 JR 東日本。風の言葉に、1500年前の大地にクスノキの種が落ちた。運の良いやつだったんだろう。天に大切にされたんだろうな。ずっと年下の私は思った。私も大切。キリンラガービールを飲む。パサつきが気になる人は試してほしい。パサつき防止シャンプーステーシア、保湿成分 EC が浸透、内部に潤いを蓄えたまま洗い上げます。パサつきが気にならないこの感じ、乾ききる前のあの程よいしっとり感と同じなんです。パサつきを防ぐステーシアのシャンプーとコンディショナー、新発売。指先で確かめてください。
皇太子様のお妃内定、このニュース発表されてからそろそろ1時間ちょっと経とうとしているところなんですけれども、さてこのニュース、皇太子様は今どこでどのように受け止めていらっしゃいますのか、皇太子様のお住まいがあります赤坂御所の辰巳門前に岩田記者が行っています。岩田さん、はい、皇太子様そちらにはもうお帰りになられたようですか？いえ、まだお帰りじゃないんですが、門はいろいろこちらと向こう正門もあるんですけれども、皇太子様もうこちらに向かっている頃で、もうすぐ車でこちらに到着されるんじゃないかと思うんですが、お帰りになり次第その、皇太子様の今日の表情をお伝えできるかと思います、はい。こちらの赤坂御用地にはですね、門の前にマスコミ各社がかなりの数集まっておりまして、この放送が始まった8時45分の時点から、またさらに続々とマスコミテレビ局各社集まってまして、かなりごった返しておりまして、警察官の方もかなりたくさんの人で警備しています、はい。こちらの方はあまり人通りといいますか、人混みはなってないんですけれども、テレビを見て駆けつけたという人や、会社帰りのサラリーマンの方が一体何事かというようなことで、こちらの、記者たちにちょっと聞いてみたりと、そういうような感じなんです、うん。こちら赤坂御用地は現在天皇皇后両陛下とそれから皇太子様、それに秋篠宮ご夫妻や宣宮様たちがお住まいなんですが、大和田雅子さんはちょっと気の早い林ですが、結婚式、5月か6月頃と思うんですが、それから、東宮仮御所に、お住まいになることになります。で現在天皇皇后両陛下は、皇居の方に新しい御所吹上新御所を、建築なさっておりまして、秋にはそちらに移られると。でそれから、皇太子様は現在天皇皇后がお住まいの赤坂御所を東宮御所として、改築されて、そちらに大和田雅子さんと一緒に、お住まいになることになります。今入ってきた情報では、9時46分あちらの正門の方から、こちらではなくて正門の方から車でお帰りになったということです。お帰りになってから赤坂、東宮御所の方で、皆さんのお祝いの言葉なんかも受けられるんじゃないかと思うんですが、映像はそちらの方でまた入り次第お伝えできるかと思います。はい、ご苦労様です。ご苦労様でした。普段ですね、この安田先生のお宅に行かれた時はですね、皇太子様非常に時間オーバーして、はい、もうだいたい9時ぐらいまでの予定時間なんですが、2時間ぐらいオーバーするんですね、はい。今日は時間通りですから、はい、やはりニュースを聞いて帰らなくちゃいけないと思ったのかもしれませんね。そうなのかもしれませんね、はい。ただ先ほど町のインタビューの中で、はい、同級生だから知ってたよみたいな一言もあったようなんですが、はい、実はですね、この年末、去年の年末なんですけれども、はい、皇太子様いろんなところに忘年会にお出になられたんですね。でそこの友達のお話を聞きますと、はい、やはり皇太子様の顔がいつもと違ったっていうんです。でこれはもう何か近いんじゃないかっていうふうに友達はみんな、感じていたと。ただし皇太子様に非常に親しい親友の方はですね、昨日の段階でもはっきり言って僕は知りませんとおっしゃってましたので、観光令が敷かれていたことは事実なんです、うん。はい、噂は飛び交っていましたけれども、うん、はい。それにしても大体覚醒等することができないぐらいお喜びが相当高かったのではないかという、ご学友にもなんか雰囲気で分かられてしまったという、浜野さんね、はい、それにいたしましてもね、うん、何か去年は、はい、国の内外特に日本国内はあんまりいい年じゃなかったという方が多かったんです。そうでしたね。で年明けてですね、はい、この時期に、うん、皇太子殿下のお妃内定という一報は何よりも明るいですね。これは明るいですね。平成5年のまだ始まったばかりですからね、年頭早々と言いますか、これほど明るいニュースというのはもうないんじゃないでしょうかね。嬉しいですね。本当にこれはもう待ってましたという。本当そうですね。なんか今年1年がこれで良くなっていくのかなという兆しになってくれりゃいいんですけどね。希望をみんな国民が持ちますよね。お話はまた後ほどゆっくりお伺いすることにしまして、また一旦コマーシャルです。リツコ、食事の時そんなもん飲むのやめなさい。分かってないな。分かってないな。
飲めばわかる。シンビーのジャワティストレート。Good morning. 新しい大人のインプレッサ、スポーツワゴンの誕生です。ニュードライバーズベーシックインプレッサ、スバルから。Good evening. 新しい大人のインプレッサ、ハードトップセダンの誕生です。ニュードライバーズベーシックインプレッサ、スバルから。PR-1 がもっと元気になるために新しくなったスポーツパック。これで水に強い、雪にも強い。ハンディカム PR-1 誕生。 It's a Sony。極楽だ、極楽ビデオ、BS もね。 It's a Sony。 風は少し冷たいですが、雪がとても綺麗です。日本海、暖かくして来てください。その先の日本へ、 JR 東日本がお連れします。さて、元東宮侍従で、皇太子殿下の御幼少の頃の御養育係でありました浜尾さんですけれども、いろんなお話をされる中で、やはり女性のこととかっていうのは浜尾さんとも、お小さい時はまだそういう話は出ませんでしたけどね。でも、なんかその、はい、どういう方にがいいのかなっていうのは、そうですね、直接伺ったことはありませんけれども、中高高時代でしょうかね、柏原芳恵さんとかね、はい、竹下恵子さんとかいう名前がちょっと出てました ね、はい、ね。それからロンドンでオックスフォードへ入学2年間してらっしゃった時は、ご自分のお部屋にブルックシールズのね、はいはい、あれを貼ってらっしゃったというふうに伺ってますけどね。なるほど。ですから今のなんかこう、小和田さん、雅子さんと何か共通したものがずっとこの底にあるんじゃないかなという感じがするんですけど ね、とっても本当に目鼻立ちがはっきりされていて、そうしかもとっても活動的な女性が好きという。そうですね、ロンドン時代に皇太子様が撮った写真を私拝見したことあるんですが、はい、小和田さんにそっくりの方がいらっしゃるんです。ですからそういったことから見ても、皇太子様は本当にもう理想の、ジャストマイタイプといった感じではないかと思います。はい、そうですか。ではその皇太子様が理想とする女性観、女性像についての VTR です。どうぞ。明るくて健康的でスポーツが好きな人。学生時代、理想の女性像についてこう語られた皇太子様。これまでの女性観について振り返ってみましょう。昭和53年、学習院大学へ入学された皇太子様は、音楽部の新入部員歓迎会で、好きなタイプの女性はと先輩から尋ねられ、とっさにお答えになったのがこの女優の名前。お嫁さんにしたい女優ナンバーワンの竹下恵子さんでした。皇太子様はロンドンでの2年間を寮で過ごされました。その個室に彩りを添えたのは何枚かの女性の写真でした。枕元の壁にはブルックシールズさんの写真。その憧れの女優ブルックシールズさんとは、イギリス留学を終えアメリカに立ち寄られた際にプリンストン大学のキャンパスで対面されました。オックスフォード時代の友人の粋な計らいによって実現したデートでしたが、以前には見られなかった積極的な行動は2年間の留学による成果だったのでしょうか。
お会いになまれいらっしゃるというのもあるんですけど、やっぱり綺麗な方ですね、とっても。では、まさか、では、では、温かく。まさか会えると思わなかったですか。アドレスを交換し、記念撮影。青春の貴重な思い出となりました。ところで、殿下がオックスフォードで使用された寮の部屋にはある写真が残されていました。それは次に入った学生が剥がそうとしても剥がせないほどしっかりと貼られていました。御所内に育った一輪のバラを携えて柏原芳恵さんのコンサートへ。留学中も歌のテープを持参されたほどのファンでした。優しい感じでとても素敵な方ですね。テレビで見るより良いと思いました。